今ビデオだよ。白いね。ありがとうね。子供。また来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 た。気持ちいい。どれがいいね。これがいい。このメカブがいい。ビデオ。メモ使う人とかある。何ことや分からん。もしかしてそこには中国人がみんな集ってくるじゃないですか。つてがある。中国人同士話題があるやん。あそこはみんな集まっとる。肉汁があって、レモンだ。レモンと紅茶は。あ、めっちゃて。这太高超了。あ、クリームが美味しい。这超过太高了。ちょっと。ほらもう動かんになった。バンジャーイはバンジャーイは下手くそやねこのおばちゃんね。はいバンジャーイ。後ろも後ろも。顔が。めちゃくちゃやん。よだれかけしとき。すごい腹やろ。YouTube に載せるやん。これ全部お肉。ことでいいよ。粗めの弁当にする。寒かったよみたいな顔がして。ほら人参も食べなさいか。あ、なんかあんた涙目になっとらん。気のせいかな。いつも。はい、はい、ちょうだい。わっつー。どうぞ、そのままこやんで。ほら、おばちゃんほらって。いいです。いらないです。どうぞ。よかったね、同じことほらほら、同じことが喋るよ。よかったね。ああ、よかったよかった。何この腹。あれやパンダの。パンダじゃない。タヌキのやつ。すげえな、すげえな。そうです
嬉しい。レイ君。レイくん。飲み物はあれ？もういいか。まだいるよ。ママ。あれたまに走って8階まで。調べに対し2人は容疑を否認しているということです。今日53歳の誕生日を迎えた秋篠宮妃紀子さまは上皇ご夫妻の誕生日の挨拶をされました。